はようございます、こんにちは、こんばんは、イクシャパンです。選手はね、まあなんとか順位的には良かったんですけど、もう少しね、草の後半ですね、次第では上位に食い込めたかな。まあ1位はちょっとさすがにね無理やと思うんですが、平均27やったかな、235やから、そうかな、135、27やから45、そうですね、27平均はさすがにねちょっと無理かなと思うんですけど、トップ10なんとか食い込めたかなっていう気もするんでね、今回もねとりあえず100位以内を目指して、やっていきたいなと思います。で、私の都合上で明日ね、朝から仕事で、まあ帰ってきてできんことはないんですけど、とりあえず150になるまでは3倍の方頑張ろうと思ってるんで、実際ねそうなるとちょっとやる時間がなさそうなんで、まだスタートしてこう20分ぐらいかな、全部ねやってまおうと思います。で、あと、いつだったかな、結構もう前にやるんですけど、去年やってたんかな、一昨年ぐらいになるんかな、ちょこちょこ別枠でね競馬の予想をしてたんですけど、毎回毎回ね、長く喋るもあれなんで、 G1 の時だけちょっと喋って、まあ、それ以外の時は、まあ、予想こんな風にしてますという風に、ちょっとだけね、やろうかなと思います。で、明日はね重賞、日曜日の重賞だけにします。で、明日阪神でね、これ3歳牝馬の桜花賞の前哨戦ですね。こっちの方はね結構その、まあ今回どっちも中山牝馬もね荒れるレースなんですけど、基本的にこっちの方はね、あの阪神ジュベナイル組の馬を中心にね、買おうかなと思ってるんですけど、このレース結構ね関東馬がね走るので、この14番のクードラパンですね、この馬ちょっと狙おうかなと思ってます。こっちの方は比較的人気どころで、入れてるんですけど、これぐらいかな。で、中山の方はねちょっと穴から狙おうかなと、上りディアーナ、この馬、去年のね府中牝馬の勝ち馬ですね。で、ルージュバック、あ、で、この上りディアーナいうのまで結構1008がね相性いいんで、まあそれも踏まえて、こんだけ人気なかったらねハンデ戦なんですけど、このレースね、あの、まあまあここ3年ぐらいは結構硬いんですけど、だいたい荒れる時いうのはこの5、6歳の人気薄がやっぱ構想してる時が多いんで、だいたい4歳いたら毎回人気になるんですよね。やはりまあ狙うんやったらね、キャットコイン、まあまあ4歳なんですけど、まあ上りディアーナ一発ね、これルージュバックがね、まあ去年の今頃はね凱旋門出るやらいろいろ騒がれてたんですけどね、やっぱりその、確かにキサラギ賞まではね、あ、結構強いんや思ってたんですけど、僕的には、ハープスターほどのねインパクトはなくて、なんでそんなに強いって言うんかなって、まあ、思ってたんですけど、まあまあ普通に考えたらね、このメンバーやったらもう楽勝してもいいんちゃうかなって思うんですけど、いかんせんやっぱね後ろから行く馬なんでね、で大外というのもね休み明けやし、まあ普通に考えたらどっちかで切る材料ばっかりなんですけど、まあなんて言うんやろ、普通にねぶっちぎっても不思議ではないっていうかね、逆にね飛んでもおかしくないっていう、ちょっとね選択の難しい馬なんですけど、けどなんかなって感じが
ただね、そのこれだけちょっと説明しようか。エリザベス女王杯でね、活躍した5着ぐらいまでかな、ここら辺の馬がね全部その後活躍してるんですね。まあ、マリア・ライト、僕これ有馬記念狙ったんですけど、これ確か4着かそんなんやったかな。で、ヌーボはね、エイシン光のワンツーですね、香港カップ。まあ、タッチングスピーチもね、3歳の時では結構活躍してたんでね、まあ、スマートレイヤーはね、もともと2200よりかは、ね、1008とか1004かな、そっちの方の馬やったんですけど、この馬もね、東京新聞杯勝ちまして、これ結構久しぶりに勝ったのかな、重賞。そうですよね、2年ぶりぐらいか。で、結構ね、その後活躍してるので、これタッチングスピーチ、確か G2 やったかな。そうそうそう。だからやっぱり、このメンバー相手だったらまして牝馬なんでね、56キロ言うても、来るんちゃうかなと。さすがに3着以内は外さへんのちゃうかな思うんですけど、これでねえ、凡走してしまうと、いくらその条件的にね、まあ良くないと言うても、やっぱり一級戦の牝馬相手ではないんでね。まあ本来なら、ね、まあ去年の今頃やったら中山牝馬とかじゃなくて、どっちかやったら、例えば大阪杯とかね、そっちに出なあかん馬なんですけど、まあまあ、ここでね、圧勝してくれたらまたね、面白くなるとは思うんですけど、今回はね、とりあえず上りディアナ、ちょっと狙ってみようかなと思います。ちょっと長くなってしまったんですけど、まあこんな感じで、ワールドの方を回ろうかなと。今回がね、森とグレットパールか。ちょっとね、今回僕的には結構しんどくなるんちゃうかなと、思ってます。とりあえずね、森がね、世界の方は結構スコア出すんですよね。まあ、パールはね、日本の方でも出す方多いんですけど、まあ、グレは、例えば4番のロングの天候とかね、あとショートでバーディー取れるとか、なんせ、あと前半で耐えて後半でどんだけ伸ばせるかっていうのが、大事かなと思うんですけど、ほんでしてなんですけど、まあまあ、大体いつも通りで、フィッティングのね、この前かかってなかったかな、これが全部かかった分ちょっとねスキルの方は上がってます。あとはいつも通りかな。どっから行こう、どっから行ってもあんまり変わらないんですけど、どうしようかな。とりあえずどうしよう、どっから行ってもなんかあんまあかんような気するけど、どうしようかな。まあ、森から行きますか。ここはね、僕22出たら万々歳ですね。とりあえず20をね、目標にしていこうかなと思います。はい、よろしくお願いいたします。この天気やと、まあ当然ね、グリーン狙うのはちょっと厳しいので、あ、そんな飛ばへんか。まあバンカー入るよりかはマシやけど、しどころが難しいな。
まあまあこれは OK ですね。復帰してからね、昨日森一回回ったのかな、フルで。それっきり回ってたんでちょっと不安なとこもあるんですけど、まあまあマッチでねちょこちょこやってるんで。よくね、僕一気落とすんですよね。うん、これは OK ですね。まあまあとりあえずなんとかバーディー発進でいけそうですね。うん、よし、うん、天気はいいですね。どうしようかな。どこに突っ込まんようにせんと。なんか怪しい。大丈夫かな。これどっちや。上の方かな。こっちの方ですね。まあまあって感じですね。うん、OK。ここでね、まあ次イーグル取れたら、まあ4で6やったら僕的にはねもう十分なんですけど、ピンじゃ悪くない。まあできればここのピンの方が良かったかな。奥よりかはまだマシです。日本でもまだ残りやすいと思うんですけど、結構風影響するんちゃうかな。こう確か、あー横か、引っ張ってる分結構持ってかれてますね。いやあ、分からへん。あんま突っ込みたくないけど。あかん？あ、そっか。合わせてギリ切れるかなぐらいか。ピンとかなってきた僕もウッドの打ち方覚えなあかんなっていつも思ってるんですけどね。どうしよう。だいたいなんとなくわかるんですけど、怪我の可能性が高いんで、こうやって5-5で打つんかな。もう羽ごっつ跳ねる気がするんけどな。こんなもん？弱い？あ、そうでもない。そこの手前の、受けてるとこに当たったら、まあまあ、
ええ感じになるんかな。だから容量で言えば、空一番似てますね。しゃあないか。あー落ちてこうへんか。これは分からへん。まあこれはしゃあないですね。最初がね、3ホールがそんな悪くない出だしだったんで、あれやったんですけど、やっぱ4番でイーグルは、やっぱ必須になってくるんかな、こうなってきたら。弱いってことはないと思うんだけどな。ドラディ行ってる方がええんかな、これは。いかんわよ、どこ打ってんの。いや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 、全然見てなかったですね。まずいこれ、気当たるでな。いやー、これは参ったな。でかい。あ、まあしゃあないか。手前よりかはマシシか。やっぱ前半10いったら OK って感じですね、僕の場合は。まあ、どう打っても行くだけやろな、これ。これ7番でいけたんかな。そんな記憶も曖昧な感じですね、今は。まあ、多分どう打っても乗ることはないんでね。まあ行くだけ行って確実にバーディー取ればいいかなと思うんですけど、うん、もうこれはしゃあないわ。縦がまだそれなりに使えるんで、前半、まあまあこの風やったら
あれやけど、やっぱ1回目でスコア出しとかな、2回目どうなるかわからないんでね。これこっちも行くんかな。あ、そう。いやー、これはまずい。これはまずいですね。いや、噛んでコロコロで転がすか。いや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 。大したスコアでもなんか噛んでいってみようか。いやーもうちょっとやねんけどな。おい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 、よかった。もうちょっと強かったらね、言ってたんですけど、やっぱ怪我、バンカーからなんでね。あの打ち方はやっぱり、じゃパーセント次第ではね、うまくいく時もあればいかないこともあるんで、やっぱあんまり良くない打ち方かもしれないですね。まあいつも通りみたいな、ね、前半8やったら。なぜ後半はね、特に13からかな、僕の場合は大事になってくるんで、まあまあ実際言えば12からも大事なんですけど、あっこはねどうしても天気の関係があるんで、実際言うたらやっぱ13からかな。強いかな。弱い弱い。あ、そんな弱い。わかんない、全然読めてない。これ来たんちゃうか。うん、オッケー、これオッケー。あー、このピンやとね、狙え。しゃないか、置くか。ああ、まあいいとこにまいってたんか。さあこれは打ちましょうか。入ったラッキー。オッケー、ここのイーグルは大きいですね。これ次フォローで来てるはずなんで、雨とかじゃなければオッケー。じゃあちょっと9番みたいなこと専用にして、とりあえず届かして2つ目でなんとかすると。こっちかな、縦寄りやけど、まあ流されるやろから。乗りはせんけど、グリーンぐらい当たったかな。あ、まあまあこれはしゃあないですね。こっちに寄ったか。これちょっと気使うな。
いや、2個いったんちゃん。いやー、うわー、いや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 、ちょっと待って、これ打てへんぞ。打たなあかんかな。いやー、何やってんって感じですね。2段目が全てですね。あー、まずいな、これは。ここもすっごい久しぶりの感じがするけど。いやー、今のはあかんな、さすがに。かな。どっちかで置きに行ってるような感じですよね。狙いに行くいうか。ああ、まあそれでもあっこ落ちてこれか。けどこの2打大きいな。これ20でへんのちゃうかな。そんな気がちょっとしてきましたね。あー、ピンもええとこやのに。まあ言っててもしゃあないんでね、とりあえず今できることやろうかなと気持ち切り替えて。ちょっと狙いとは違かったけど、カップ1個分ぐらいかな、強く打ったら結構飛ぶかな。最初が早いんでね、すごい。ああ、まだ切れる。あ、そっか。3、5、6、いや20以下になっちゃうか、これ。ここ結構好きやってんけど、どう取ったかな。こんな打ち方してなかったかな。いや、そんなでかいか。戻ってくるのは想定なんやけど、落ちたところが想定外でしたね。あ、そっか、ビビってるいうことか。あかん、でかい。あー、ちょっと強かったですね。もうおっしゃる通りですけどね。ほんまに。あ、これ返事してることになるんやけど。
25、やっぱり20いかへんか、厳しいな。ほんであっこの、どこや、12番か、12番がイーグルでもそんなにね大したスコアではなかったですね。結果的に言えばやっぱり13から5で2つぐらいイーグル取れるのがね理想なんで、これは絶対取らなあかんとかやけどな、弱いかな、この取りもちょっと甘いんちゃうかな思うけど、横突っ込むか、パッて変わらんってことはちょっとまずいんかな、あまあまあやけどちょっと思ってるんと違うかったな、こういうのを迷ってる時点ちょっとまずいですよね。大体いい時いうのはね、みんなそうやと思うんですけど、パッと見ただけで、大体何個でなんぼやいうのがね、頭に出てくるんですけどね、ちょっとそれがね、出てこへん時いうのは、やっぱり、入っても、ね、結構、まあ、たまたま入ったやろなって感じで、ちょっと今の感じは読めてないですね、もう一つ。方が多分違うんやろなって思うんですけど、そっから行くんだったらもっと左からかな、あそうでもないか、むしろ強いから、あれワンクッションでグリーンやったらとりあえず残っとったと思うんですけど、それにしても18はちょっとまずいです。ちょっと気持ちね、あの言葉少なめに、言葉多くしても少なくしても多分そんな変わらないのけど、とりあえずねちょっと今日は眠たくてもね、やってまあな明日できないんで。とりあえず、どっち行こうかな。お、ラフチャーム。今日1回2つと回って24、25やったのかな、確か。順番に行こうか。そっか。メダルちゃうわ。俺チケットでやらな、もったいないわ。チケットこれか。よし。いやーけど18はまずいな、こうやってほんま20で OK になってしまうんで、ちょっとグレードパールでねなんとか盛り返さなあかん。いやこれ1番から、なんですかこれはって感じやけど、まず OB 専用に打って、まあこれ多少ない変でもしゃあないかな。いや手前これ、いや
分かれんねこんなん。10個ぐらいか。9個。8にしとこうか。もうどうにでもなれって感じやな。あかん、強い。じゃないか、今で 100% でも強いんか。いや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 、まずまず、何やってんの。下いらんか。あかん。いやちょっと待って、一番パーはあかんやろ。いやいやいや、これバーディーちゃうな、パーやもんな。まあまあか。ちょっと落ちたところがもう一つやったかな。いやー分からへんね。なんとか耐えたか。いやーけどちょっと一番パーはまずいな。これもクラブ変えてから来てないんでね、はっきし分からないです。一回回った時はね、雨の 2.7 ホールやったんかな。 50% こんなもんか。まあ、いったら OK やねんけど。うん、これガッチャライン、じゃあ風的には最高やけど、結構やけど縦が抜いてないから横結構捉えづらいよな。まあまあ勝負避けるようなスコアではないんですけどね。行こうか、あかんかったらしゃあない。うん、まあしゃあないわ。左奥か。マフラーの当たらへんと食い込ませたいな。まあこっから落ちてくるのは車内はな。いやーなんかもったいないな。まあまあ OK としましょう。うん、左置こうかな。これもどんな打ち方しちゃったかな。そのままトントンでよかったんかな。ここなんかね、確か横らへんがこのピンチ、横のラインやったからちょっと気持ち変なラインがあったような気するんですけど、いやまさにそんな感じのとこ行ったな。あ、これではないわ。いやよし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 、
と盛り返したかな。うん、これも左奥か。ここまだワンチャンあるようなとこやったかな。どないして打ってたかな。転がしとったんかな。転がしとったイメージじゃないけど、これある程度突っ込まんと止まるでな。よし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 、結構上り強いとこやけど、うん、あーけどそこまで行こうか。持ってかれんように。よしよしよし、これはなんとかしたい。これね、確か一個下のこんなもんちゃう？もうちょい行こう。うん、まあまあなんとかなると思うんですけど。うん、オッケー。7で10はいい感じやな。いやいや、そんなフォローいらんねんけどな。1時間でちょっとは持ってかれるかな。これもイメージだけやな。頭の中でイメージできてるかどうか。強いかな。今日突っ込まないな。ちょっとちびってる打ち方ではあるんですけど、転がってそっから止まって、いやー、フェアウェイまでいってまう。パターでもいけんこともないか。風、あー、これのめっちゃ抜いてるな。パターで行こうか。あかん。いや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 、ちょっと待って待って、打ちすぎやわな、これ40やな。ちょっと待って、なんぼほど打ってるの。強めまっすぐぐらいでなんとかならへん。あ、まあまあこれで入ったらいいか。これも奥で来るんか。左奥で、左手前か。これ真ん中か。真ん中はこれ復帰してから初めてやな。なんとなくアングル思ったけど、やっぱ弱いんやな。弱くて弾道低いから気にがさるやつか。こういうの注意して打たな。ちょっとなんか今の俺じゃまずい気する。うん、まあ最初のパー考えた12やったらまあまあか。さっきね、タイガーカップやったっけ、あん時は前半10で後半14やったんかな。だからまだね、わからないとは思うんですけど、これは簡単ちゃうぞ。
弱いか。どんだけ弱いの。あかんない、全然咲いてないな。おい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 、いやちょっとこれ待てよ、やばいんちゃう。あ、よかった。まあまあイーグルってなったらしんどいかな、この風やったら。いやー後半になってちょっと吹いてきてるな。まあ、引っ張ったら2個ぐらいいるかな。はい、落ちよう。もうちょい行こう。あかんか。あーやっぱ直グリーン乗らならこの風やったら。いやー、おっ、あーやっぱ入ったか。この代りが早い時がね、なんか入ったんかなっていう気がしますね。どう見る風を。気持ちあるか。ちょっと突っ込んでるかな。どうやろう。ええ感じか。ええ感じか。よかった。左奥はないな。さっきこのピンチちゃうとこ左奥やったから、左手前この風か。いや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 、これはどないしましょう。これ取ったら上げに変わるか。上げ変わるな。上げやな。でピンチの奥やろ。ああさすがにでかいか。えらいでかいな。どうやろう、逆にうまいこと打ったら止まりやすいようなね風ではあるんですけど、まあ、しゃないか。うん、なんとか20、23、4。弱い。あかんな、全然咲いてない。そこのもうちょっと置くか。これまずいな。もう一つやな。18、20、23、4。
出た絵法か。これパー取っての話ですけど、いやーけど攻めて乗せなあかんよな。今だったら乗っとったら跳ねるからね。手前よりか奥、直グリーンやったらええんちゃうの。あ、方向か、ピン違いスラかな、これ。あ、スラじゃないんか。あ、ずれてるね、これ。なんか合わし方がすごい変な感じ。縦めっちゃ走ってるから、あかんか。いやー、こんな入れれんようじゃあかんな。20、さっきこれ奥ピンできたから右手前は嫌やな。真ん中か、まだマシか。まあまあか、まあまあええか、奥よりマシか。うん、風はオッケー。雨以外オッケー。オッケー。これはフェアウェイに、左垂れのフェアウェイで残ってて、あ、手前垂れんな。あ、これはしゃあないか。50ぐらい、45。もうちょい、いやー微妙。3、うん、なんとか24。まあ最初パー考えたらマジで295以外で聞いてたかのようにやな。まあまあ決まってるんですけどね、ピンチ。じゃあ299以外か。295やったらまだええんか。この風やたら縦で打ってもええんかな。縦でも打っててもええけど垂れてくるしな。まあ帯にならんかったらええか。これ寄せんのは簡単じゃねえわ、ピンの奥から。そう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 、いやもうこれは OK ですね。そのなんていうか、打ちたいように打てましたね、今のは。なんとか25で。いやー、まあ今日これ26は出さなあかんな。10何番や、出てこい、14番か。あれもうせめて乗せとかはダメですね。そろそろ出てくる頃か、ぼちぼちと。グレもう一発いこうかな。ちょっと一回ちょっと飲み物取ってきて、軽く休憩して、今日ね、もう区切らず、全部回ろうかなと一回でね思ってます。よいしょ。
すみません、お待たせいたしました。なんかこの1週間でね、これ話そうみたいなこと思ってたんですけど、それが出てこなくて、今ちょっと飲み物取りに行ってる時にどんなやったかなと思ってたんですけど、これまた別のことなんですけどね。何やったかな、すいません前回のね、ちょっとこれ、まあ SO のことなんですけど、少し余談です。前回、外国の方がね、質問ではないな。赤使わずに売ってくれてね、英語で、多分そういう意味だと思うんですけど、ショットですね。赤使わんで売った動画を載せてくれみたいなことをね、書いてたんですけど、まあこれね、確か海外やったら、赤やったんかな。日本やから OK やったかな。これ何回か言ったかもしれないんですけど、僕の動画見てくださってたらわかると思うんですけど、まあ基本的に赤多いですよね。これね、ケンさんがね、僕と非常に似てるんですよ、プレイスタイルが。パッともそうなんですけど、まあ僕も他の方のね、プレイしてる、まあ動画は僕基本的に他の方はほとんど見ないんですけど、大体その、横2つとかで、まあパーセン打ちしてるんかな、100%以下で。まあそれもそれでね、もちろんメリットもあるし、すごいなと思うんですけど、それをね、僕が多分やるって言ったら、ものすごいスコア崩すと思うんですよ。だから、ゲーム始めた当初から、僕結構ビスキルでね、やってたんで、もうそれが染みついてもうて、で、まあまあ、テンさんはね、多分あの方もビスキルでやってるはずなんですよ、僕と同じような感じ。だから言うてることがすごいわかるというか。だから、これ何回かで、ね、他の方にも突っ込まれたんですけど、まあ僕はとりあえずこういう風にやらな、多分スコアがもう全くね、出なくなってしまうと思うんです。まあ時にはね、例えば、前回で言えば CT の10番でね、4、5メートルのフォローが吹いとったら、それはもちろんパーセン打ちするけど、基本的なとこやったらもう大体もう黄色とかね、100%から109%の間で調整するみたいな。大体の方やったら90から100で調整とかやけど、僕はちょっとそれがね、できないんで、やからその、まあ、変わった打ち方してるみたいなこと言われる時もあるんですけど、多分それが理由じゃないかなと思いますね。ずっと、みんなどういう風に打ってるんやろうと思うんですけど、まあまあ見る機会もね、なかなかないんで、だから実際どれが正しいかもわからないし、だからもちろん僕の打ち方が正解なんでね、とてもないんですけど、思ってないですし、まあまあ、これでもね、赤使ってもまあ打ててるからね、これで禁止になったらまたね、話変わるんですけど、まあまあ、そういう理由でね、とりあえずビスキルの方が僕の打ち方的にはね、合うというか、まあまあ、そう昔からしてるから、今から変えるのもでね、これ、僕、まあ、このキャラ始めたんは、まあ、6年、7年前ぐらいかな。僕が始めたん10年前に、そのキャラはもう今やってないんですけど、まあ、その時は、まだ砂6ホール、ストロークやったんかな、あれ。10年前ぐらいの時にね、僕、高校3年間、寮やったんで、その間にやってなくて、また新たにね、キャラ変えたんですけど、まあその時は好きなーっていうのがまああったけど、まあまあ当然こんな感じじゃないし、なんやろ、あんまりスキル使うっていうのも当初なかったんですけど、まあスキル200ぐらいになった時かな、それぐらいからもうビスキルで、まあもちろん横に陽さんつかなあかん時もあるけど、できる時はもうビスキルで調整するっていうのが多いですね。だから多分僕の動画見てたらね、あんまりスキル使ってないんがわかると思います。まあそんな稲川使ってるかもしれんけど、なんせその、
100% 以下で打つっていうことは結構少ないと思うんですね、他の方に比べればね。まあまあちょっと余談やったんですけど、これもう一回ちょっと、グレイがね、ちょっと待ってくださいね。もう一回、これ何本ぐらい、平均22いったらギリぐらいかな、やっぱ23、4はいるかな。けどまあ先週森入っ、あ、じゃあ、空入って23平均ぐらいで OK やったから、まあまあ140後半でいけるかな。とりあえずちょっとグレーが一発いきます。まあこれはこれで難しいな。はい、よろしくお願いいたします。ピンチ一緒ですね。いや、リベンジやな。もうこんなんですね。これ、こことかね、やって、パーセンテージ調整するとかね。まあ、これ、まっすぐでもいけるんかな。やろうと思えば。こっちはええんかな。こっちはええような気がしたけど。こっちでいこうか。弱いかな、弱いかな、方向もちゃうかな。あ、方向はてかやっぱ弱いか。こっちの風だと思うねんけどな。いや微妙。これドラで見たら結構わかりやすいんですよね。ちゃうな、こっちやな、この風ですね。これは簡単ちゃうな、入れようもだ。真正面やったらまだやりやすかったかな。え、いやこれはちょっと待って、これはありがとうございましたちゃうかな。待って、これまだパーサート、今の下聞いとったんかな、ここのこれが聞いとったんかもしれないですね。そこまで見てなかったな。あ、まあけどそれで抜きでも当たらへんから言い訳になっちゃいますね。いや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 、これパーサード25どこか出えへんで、これこれはありがとうございましたで、ね、終わってる方が早くてええんちゃうかなってね思うんですけど、いやー こっちやな、そこはてな寄らへん。いや、さっきこっから調子良かったんでね、前半11、2ぐらいで耐えてくるのはちょっとしんどいな。あー、これはありがとうございましたで終わってる方がええかな。うん、やっぱりね、さっきもまあまあ結果的にはオーライやったけど、ちょっとやっぱ先週もまあまあ大概ひどいとこひどかったけど、
要所要所で選手の場合まだちょっと行けてた気するんで、ちょっと今回の方が最後はもう一つ。もう一つなんかピンとこないですね。わかんない話しちゃったら。なんか森なんかね、見てもらったらわかるんですけど。グレーが良くても森一回しかないからな。どこまで続けるかですね。天気はええんやけどな。これどうやったかな。どうやって当たるんだっけな。もうそんなも忘れてもてんな。当たるか。まあ当たったら当たったでもやめるんですけど。当たりはせんけど。あ、なるほど、一個勉強になりましたね。いや、これのアルバなんなんや、なんて言ったんやろ、ほんま。なんとも言いようないな。突っ込みすぎかな。よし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 。オッケー。もう突っ込めるかやな。スーパー突っ込むんやったらこれって弱いはず。これでも弱い感じ、打球してもだかな。まあ打球してあかんね、やっぱり。これはね、何本か成功、3本やったかな。いや、これ3本は取りすぎやな。2本か2本半。いやー、これイーグルやったらちょっと真剣にやらなあかんな。まだここバーディーやからな。難しい。弱いわ。弱い弱い。弱いし、フォークも違うし。いや、これはガチャできんね、これは。これぐらいか？しっかり打って。ああ、まあ、しゃあないか。7、9、11はないやろな。とこ10かな。10で後半16。無理やな。まあまあ、ねえ、後半スコア、まあ、並んでも15か。あかんな、こんなことしたらまた怒られますね。
21度の分ちょっと弱いか。これ当たったな。ああこれで、すいません、お疲れ様でしたいうことで、まあ、しゃあないか。どの道ちょっとしんどかったですね。どうなんやっと。まあまあそれぐらいはもっと上がってくるわな。まあパーでもまだ待ってないからあれやけど、これ草次第では結構やばくなってくるからな。行きましょうか先に。はい、よろしくお願いいたします。十分やな。本当はね左から行きたいんですけどね、ちょっとやっぱフォローがないとねしんどいかな今の感じやと。これはワンチャンあるんちゃうか。お、いやー、いいぐらいと大きいんですけどね。置くか。落とすとこだけ、これ身こっち流れるのはもう最悪やから。受けてるとこで落ちてポンと止まってくれれば。いやーでかいでかい。何も考えずに、よしよしよし、あれで、よしよしよし。突っ込むか。まあ、当たってこぼれるやつかな。ああ、けど、まあまあそこまで落ちてくれたらいいか。いや、ちゃう。ここの、ここまで。落ちてる方で、これまずいな。いやいやいや、こんなんやったら。これ、何パーやろ。これ7やな。7で、3度の30で、7番で総裁。6でもええ感じか、こんだけ上がっとったら。いや、全然弱い。30% でも弱いか。あっちゃー、まずいね。これ切れへん。全然切れへんようなイメージ。よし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 。いやー、左横これ。好きじゃないとこやな。突
ビビりながらも突っ込んでる子やけど弱いやろな。まあまあ突っ込んだ方か。オッケーやな。うん。さあ、これピンチ左横か。いやーそこかよ。いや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 、これ怖いな。とも言えん。オーバーかな。手前やめてや。あのこれしゃあないわ。これしゃあないですね。乗ってるんか。まあ乗って嬉しくはないけど、こんなんでアプローチの方がいっそのこと入るんちゃうかな。風が良かったですね。今ちょっとバックスピン気持ちかかってたな最後。落とすとこだけ。ギリギリ。ああそんな戻ってこないんか。落ちたとこはイメージ通りやったんですけどね。方向もあるかな。ちょっとあかん。あーこれ30パーやったかな。取り過ぎは2個か。ちょっと今のは安易にてる感じしますね。もうちょっと考えなあかんな。いい感じには来てるんで僕的にはね。ここも一個注意して、いや怖いな久しぶりにこんなの打ったら。OB は何やろ。いや、OB あるで、これ。あかん、あかん、あかん、あかん。あ、よかった、よかった、よかった。今、なかったら、完全危なかったですね。OB はないやろうってね、言うといて、全然 OB、あれこれ、鉄塔もなかった OB でしたね。これも気ぃつけなあかんやつ。3つ入れた方がいいんかな。もうピッチングとかで転がした方が本当はいいような気するんですけど。どんだけ弱いね。いやーこんなことしてそれはスコアメイクできひんわな。今のは1打目助けられただけあって2打目なんとかせなダメでしたね。ここの8番もフォローじゃないとちょっと厳しいんですよね。まあピン位置的にここのフェアウェイいいとこ置いてガチャ狙いが僕的には一番かな。ちょっとちゃうけど、どうやどうやこれ上上がって
危な。まあなんとか銃で風は下か、厳しいな。手前ピンやから手前から行きましょうか。そのまま僕の場合は森をもうちょっとね、もうちょっと研究せんと、ちょっとワードで森で生きたら結構しんどくなってしまいますね、こんなことしてたら。まあその引き寄り面なとこはしゃあないかな思うんですけど、さっきの7番でもそうですし、もうちょっと要所要所抑えれるようになっとかな。やっぱ一応安定がね目標なんで、やっぱりその飛距離で、まあこんだけ飛距離やったら十分なんですけど、どうしてもやっぱ飛距離で物言うコースも出てくるんでね、安定性をもっと出さなあかんのですけど、僕の場合は。これ届くか、ちょっと保険に入れとこうか。弱い、言いながらこれ乗ってるんか。植え付きなし満振りでよかったか、最初の打ち方よかったかな。こういうのはねパッと入るときは調子いいんですけどね。あ、まあ来たか。調子よくはないけど、まあまあなんとか、助かりました。まあ、前半10いっちゃったら僕的にも満足なんですけど、こういうのを拾えるかですかね。こういうのを拾えたらまだ望みがね出てくるんですけど、下がっちでパーンって跳ねるのが理想やけど、よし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 、これはいい感じに思ったようにいきましたね。なんとかまず12まで、12番まで耐えて、13、14、15で2つフォロー。まだワンチャンある。ワンチャンあるけど難しいな。5で行った方がいいんかな。あ、フォローやな。上ついてやっぱピンの手前で落ちな。ピンの手前じゃ手前やけど方向はちゃうんか。まあまあまあしゃあないでしょう。これは台はこうそんな簡単ちゃうけど、今のはそんな嫌いなライではないんですけど、ちょっと打ってもだ。しゃないか。これ上げてきたか。次上げてきたいうことはイーグルしんどいで、いやー、まあさっきのあの天気でイーグル取れてないからね、ああいうのもおかしい話なんですけど、けどまあまあここはやっぱね、フォローとかね、微風で来るに越したことないですよね。まあまあ平らんとこ置いてもおかんでもあんま多分変わらないですね、僕の場合は。いやーけどこれピンチ的に難しいですね。ピンチとこの風でこのグリーンの流れやから結構難しいですわ。こういう時やったら2個こうやって入れるのもありやと思うんですけど、こ
これは距離感出す方が大事じゃないかなと。まあ OB ちゃうかったらええわ。弱い。あ、全然弱くないわ。おお、マジか、ラッキー。右上のね、この白いやつ、これ見たら弱いかなと思ってたんですけど、意外にいい感じにいってくれましたね。あ、そうか、そんな感じか。ここまっすぐ行ってもええんかな。こっちもいいかな。フォローは横やっていこうか。あれ、フォローかこれ。今日まあうまいこと逆に言ってくれるか。あ、よしこれは入れなあかん。これ入れたら20、15W20が見えてくる。これは入れなあかん。よし。いや、さっきの12番が大きかったですね。いやー、これはね、僕パーセン打ちですね、さすがに。パーセン打ちやけど、ちゃうなけど、この感じだとパーセンチいらんかな。そこでなあ、しゃないか。うわー、めっちゃ大きいこれ。マジか。ここのシーンあるで。24が最高なんですよ、多分ここの。25あったかな、多分ないですよね。いや、なんか変な意味で緊張してくるな、こうなったら。これはこの延長線に落としたやろ。6で言ってたイメージだけどな。いや、6ちゃうわ、4やわ。6やったらもう前回に近いぐらいでいっとかな。落ちてまうわ。右に曲がる。いや、結構ワンチャンある。ある。オッケー。これあるな。これはあるんちゃうか？手前か。このボケとフォローいらんな。けどこれ下つかな。ちょっとイメージ湧きづらい。大きくてもええわ、手前よりマシ。まあもう知らないわ。パター勝負。6ヤードが8ヤードか。さえとったら入る。これ3個かな、2個かな。もう生きろか。いやー、3個や。
これ25を出すんやったら、こう18番の天気超重要やな。もちろんここイーグルで一手の話なんですけど、これはイーグル取らなあかんでな。よしよしよし、3ぐらい。オッケー。よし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 、これ上げかな。あー横か。オッケーオッケー。25の可能性ある。26はちょっと高望みできんけど、25やったらあるな俺でも。この負け方やったら打ったのがええんか、内野のがええんかな。ここのラインの延長としたい。どう？いやー、方向が違うわ。方向調子よりもちょっと強いか。変なミスすんなよ、変なミス。初の25ですね、これ出たら。まあそんなねえ、自慢できるようなスコアでは当然ないんですけど、弱い3か。よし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 、これはええ感じに、パール次第ではええ感じくるんちゃうかな。疲れるな。さあ今どんな感じ、これ25出たら141やろ。141パール23で今のとこ1位か。パール23で1位、まだまだ日本人の方はまだやってる人多いな。ほとんどやってないな。試合の間にほとんどみんな落ちてるし、うん、とりあえず1回回って、あ、そっかそっか、3つ回ったんか。何時や、12時か。これなんや、はいはいはい、ちょっとごちゃごちゃでね、汚くて申し訳ないんですけど、ここまた入れる可能性あるから、まあ置いといてと、これぐらいどこかで、ドリンクドリンク、とりあえずなんとか現時点で1位目指して、ん、誰やったかな。まあおそらく優勝スコア130台になってくるはずやから、できればそこ目指したいけど、27いるんか。はい、よろしくお願いいたします。
あんまりスコアのこと考えずにね、ちょっととりあえず自分のできることを一個ずつやっていこうかなと。高望みしたいけど、やっぱりね、あんまスコアばっかり意識しだしたら絶対崩れてくると思うんでね。とりあえず変なミスだけせんように、パールの場合は特にそういうのが起こりうる可能性が高いので、OK、よしよし。またロングの天気とかも重要ですね、ここの場合は。まあまあかな、4ぐらい、4弱か。こういうのしたらあかんって言うたやさきにね、やっぱもっと慎重にいかなあかんわ。今の最後やっぱりちょっと最後切れたんか。あ、もうちょっとパーセント強、僕の場合ではもうちょっと強打たなあかんってことか。消えてないと分かるけど、パールもね、天気荒れたらごっついんで、やっぱり一回で決めるぐらいのつもりでね、いかんとどうなるか分からないんで。跳ねるとこ落ちるかな。あー、そんなもんか。いや、いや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 、何やってんの。これゴースタートでもおかしないとこやで。いやー、こういうのがやっぱあれですね、僕の一番あかんとこですね。爪が甘いわ、ほんまに。いや、そんな言ってばこういう天気が来るんでね、ここの場合特に。いやー、これ距離感どんなもんやろ。上げてんのは間違いない。思いっきりいったろか。意外に飛ばんはずや。思いっきりいったろかで、これはダメですね。全然思い切ってないや。そんないかへんのか。やっぱりそのさっきもたまたま25-25で来たけど、やっぱそんなにいい感じで回ってるとはちょっと思わないんですけどね。なんかまぐれみたいな感じちょこちょこ続いてるので、いやー、これもうバーディーしんどいで。上りフックかな、ほぼまっすぐか。強く打ったら切れんかな。あ、そんな切れる。今のはこっから見たら曲がんの分かるけど、向こうから見たら登った時に切れるとは見えへんけどな。ちょっと待って、これはあかんで。だいたいパールでいい時いうのはね、どこ割って10ぐらいなんですよね。その時はいい感じに来るってんだけど、これアルバアルバでも9か。まあ、しそう。スコアのことは考えずに、やっぱりやることだけやった方がいいな。
から。ああ、縦がちゃうか。横的にはまあまあ、思ってた感じやったんですけど。強いか。35ぐらいかな。いやー、低調な滑り出しになって思った。やっぱそううまくいかないですね。やっぱ2回やからな。いやー、これは俺しんどい。行くだけやな。やっぱり3コース並べるって難しいですね、なかなかね。けどやっぱり3つ全部並べないね、やっぱり上の方には来れないんですけど。奥ピンやもんなこれ。これはバーディーの可能性ちょっとあるな。まあ悪くはないけど方向が悪いな。マジか、今の入らんか。いやこれは やり直しちゃうか。回る意味あるんかな。けどやっぱ一応回っとくか。垂れるよな、5番じゃもうしゃあないわな。あかん、強い。いやーしんどいな。そこまでずれる。これはもう行こうか。あかんかったやり直しで。あーまあなんか微妙な感じやな。やっぱ1回目にある程度出さんとね、2回目いざ言う時にやっぱ勝負しづらいんでね。しんどいな。あーまあこれはしゃあないな。これも。
あかん。あー、見てないからな。これはやり直しか。やり直しましょうか。やり直しやろな、これは。前半7はあかんやろ。後半16でも23やからな。あー、やり直しやな。ちょっと気合い入れ直して、ここだけ、ホールブランドして、もう一回一からいきましょうか。しゃあないわ。よし、まあ、目標は25でね、とりあえず OB 1000個と変なミス1000個と、この2つ心がけて、うん、まだ上の方は変わってないな。よし、来ますか。泣いても笑ってもこれ最後なんで。よし、はい、よろしくお願いいたします。ピンチ変わってるな。強いか。あー、しゃないか。いやー、これ行きたいけどな。弱い。いやー、ちょっと待ってよ。3か。手前、いや寄せるってなったらこれ難しい。これもバーディー臭いな。バーディー狙いかな。しゃあないな、これ風的に向き向いてるかな。あー、怖いな。縦が走ってないからな。行こうか。当たってや。よかった。あー、けどバーディーは、これ次バーディー取らんな。そんなさっきとスコアかからへんのって思うから、うん、ちょっとなんとか、あとね、脳みそ20分だけ耐えてくれれば。やっぱそうくるよね。そんなさっきのいい天気でパー取ってるようじゃ。方向やな。来たか。よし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 、オッケーオッケー。
け手前の分だけなんとか思ったより飛ばん思ったより飛ばん、さっき手前やったもんな、思ったより飛ばん。さっきの場合はもうちょい風吹いとったけど、いやこれぐらいで3ウーでもええかなって気もするけど、ああ3ウーやな、思ったより飛ばんのやろな。怖いわ、当たるんか。いやーけどやっぱ丁重やな。うん、とりあえず怪我せんことだけ。16番まで、15番か、15番終わるまで耐えて、でもあとは運任せでいくしか。そこに落ちたらそういくわな。なくはない。お、よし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 、オッケーオッケー。よしよしよし、オッケーオッケーオッケー。ごっつい傾斜やな。もっくそ守りで、守り引っ張れるのを想定して、どうや、うん、あーそっか、俺のスキルじゃやっぱ厳しいか。もう一個横減らしたいんだよな本当は。じゃあないか。うん、まあ、さっきのこと比べたら、さっきのこと考えたらマシか。これもどないしとったかな、あんま上つきすぎてあかんのかな。パルから結構流れるはずやねんけどな、向こうに。からもうちょっと、あー止まってもうたか、4ぐらい、あーよしよしよし、オッケーオッケーオッケー。もうなんか自分でね、自分を奮い立たせんと、シーンとしてる中でやってるんでね。これ
仮に手前に置いバンカーなってもこのラインのここかな、ここじゃんじゃしんどいかな。221やろ。まあ奥行くぐらいだ、手前のがいいけどな、変に狙わんと。全然弱いじゃん。いやーこれは狙われんわ。あ惜しい。なんとか13でいけたら大きいけど、よく言わずに12で。ラフとなったら難しいな。本当は右から行きたいんやけど、けどこれ右から行かな、乗る気せんわな。そもそもこの2つバックスピンで乗るかいうとこやな。振り向き方はええねんけど、乗ってもって感じが。ああこれ曲がっちゃいけないけどな。ああけどこのラインやとやめた方がええか。いけんこともない気はするけど、いや男なら行こうかな。これ縦がね全然走ってないから怖いんですよね結構。あビビりやな俺も。あやっぱ1回目でスコア出すのは大きいですね。縦が走って取ったら考えないですけど、横しかなかったら横をごっつい取られるんでね。でグリーンがねやっぱ狭いから手前の方にまた転がってもうたらね、ちょっとそれだけがどうしても引っかかって、ここはね、本当はワンクッションが一番いいんやけど。おっ、ええ感じに来てくれた。あとはこのパターだけやな。いやー、あー迷ってる。3個かな。消えてないわ。あこれがやっぱりあれですね、上の人との差でしょうね。僕の間違いないわ。分かってるんですけどなかなかね治らないんですよねこれが。残って、いやあ、まあ、変な残りからするよ。マジか、知らないか。こっからですね、こっからの3ホール4ホール本当大事や。無風やけど、無風やけどしんどいよな。こう どう
一個ちょっとスキル変わってるか、やっぱ攻め方変わるな。ここの縦のここに落としてこういくんでも、これちょっとこっちやったらいかへんし、ちょっとこっちでグワーって流れるしね。あ、このね、ここですね、ここは結構流れてるんで、うまい具合についたらいいんやけど、そのイメージがちょっと全然できてないな。あー、そう、縦に行ったら転ばへんよな。やっぱ横転ばせて、もうちょっと左目に落とさなダメですね。そこまで見えてなかったな。お、いやー、今の入れてたら大きいんですけどね。さあ、こっから225か。いやー、怖っ。ここは復帰してから初めてですね。いやー、怖いなー。ここで撃沈パターン何回もあるもんな。この数やったら3個色かけ、3個また戻りすぎよな。赤、まあ、こっちの逆に良かったかな。うん、やっぱ数的にね、これ正念場やわ。正念場ですね、ここ、ここ、この数と信じて、いやー、取らんでよかったのかな。伸びきれてないですね。いやー、まあ、難しい。いや、イメージが全然、ちょっとイメージがもう一つわかんないんですけど、あの延長から落としてくるんがいいんかなと思うんですけど、あー、そっちに跳ねたらあかんわ。これライン多分抜いてないとかと思うけどな。落ちきってるよな。いや、怖っ。当たれよ。17、25は厳しいな。いや、狭いわ。え、これこっちの時やったかな。あ、こっちのピンはこれまずいね。これで残るんか。ちょっと手前の土手 OB だけやめてや。
にゃーちょっと乗せねんけどな。これ6杯で勝負いくのもありやけど、あいやうつつしか伸びてないもんな。なんとか23で1位タイかな。うん、1位タイやな。23でいやショッキング VID 何がこれビデオ撮ってるところか。ちょっと待ってね、今返答したんやけど、ちょっとそれどころじゃない。これ釣るんちゃう、いけるか。ちょっと待ってや、ちょっともうちょっと本当は弱くいくつもりやったけど、入った。ああよかった。いやけどこれ23の可能性がますますなくなってきた。どういう意味ですかでしょうか。ショット正念場ですね。なくはないけどな、なくはないけどな。待って、あー微妙。いやあかん。あーこれで、あーちゃあまた22目指そうか。22、23あったかな。あまあピンチはそんなに良くないけど、これどないしとったかな。どないして売ってたかな。これはこんな打ち方じゃまずいか。ああそうか、ああこれイメージちゃいますね全然。いやこれ打ってへんわ、こう斜めってるもんな。打つんやったら怖いな、打てへんな、打てへんな。おお、あやっぱ1当たりには計算ミスだったらよかったんですけど、計算ミスなかったですね。あどうやろう、全体的に総括としてやっぱりのやっぱ17番、うん、まあ17番はしゃあないとしても、まあまずグレの
ここですね。ここが一つと、まあここは取る取らん関係なく乗しときたかったですよね。あとはここ風これ良かったんかな。まあ森に関してはもうここかな、やっぱり。森はけど満足ですね。まあパールに関してやっぱここ 1,2,4 ここでやっぱりイーグル取らんとしんどいですよね。立ちイーグル取らんとやっぱ展開的にどうしてもねしんどくなりますよね。まあやっぱここかな。ここ次第でこれ47やから、まあまあこれより上がるでしょうけど、けどまあまあ100以内とりあえずね目指してやってたんで、まあ、なんとかこのスコアやったら100以内はいけると思うんですけど、けどやっぱりね個人的にまだね1回目ポイし2回目のワンチャン勝負みたいなのがね前回と同じような感じでやってたら、やっぱりたまたまね今2回目いい感じで来てたりして耐えてるけど、2回ともミスる可能性ももちろん高いんでね、やっぱ安定性求めてる以上、やっぱ最初でそれなりのスコア出しといて、やっぱ2回目ね、パールでもありましたね。やっぱり勝負できるとことできんとこいうのはね、スコアがある程度出とったらやっぱ勝負してもいいかなっていう気持ちも変わるやるし、やっぱりどうしても出てなかったら最初にどうしても守りでね、まあそれがうまくいくこともあるかもしれないですけど、やっぱそういう風なね、展開になりがちなんで、まあ来週からも安定性求めてまたやっていきたいなと思います。はい、じゃあまあ2時間以上でね長々とやってたんですけど、はい、ご視聴ありがとうございました。